ヘッドホン東京のミロです。今回コズミックキュート様より発売予定の PC ゲームラブヴァンパイアフラワーズのオープニング主題歌を担当させていただくことになりました。私たちヘッドホン東京はコンポーザーのトクモツのプロデュースによる音楽グループです。いろんなボーカリストやそれからミュージシャン、クリエイターが参加してプロジェクトの発信場所として活動をしています。今回担当しました主題歌、タイトルヴァンパイアフラワーズは作曲がモツ、作詞ボーカルを私ミロというタッグでお届けしています。ゲームのキャッチフレーズでもあるヴァンパイア吸血鬼っていうのをテーマに作りました。ゲームに出てくる可愛い女の子のイメージにも寄り添えるような、ポップで明るく、ロックな曲が仕上がったと思っています。ゲームと一緒に楽しんで聴いてもらえたら嬉しいです。それでは、ありがとうございました。ヘッドホン東京ミロでした。